おはようございます。今日は試しに車の運転中に撮影してみたいと思います。私の朝のルーティンはコーヒーを入れて飲むことです。朝ごはんは基本的に食べません。私は小食だからです。小食とはあまりご飯を食べないことです。だから私は小食の人、小食な人と言います。なので私のご飯の回数は朝はないので昼と夜の2回です。朝ごはんはたまにプロテインを飲むことはあります。その時はコーヒーを混ぜて少し飲みやすくしてから飲みます。なぜかというと、この前買ったプロテインの味がチョコレートだと思っていたらまさかのバニラ味だったので、ものすごく甘いです。なので今持っているプロテインを飲み終えるまではコーヒーを入れて飲み続けることになります。運転中の言葉を何個か話したいと思います。車を運転していて右に曲がることを右折と言います。その際に車のカチカチっていう信号、あれはウインカーと呼びます。なので右に曲がる、右折する、こういう単語を使います。で、左に曲がるときは、左に曲がる、左折する、ちょっと言いづらいですね。左折すると言います。で、車を走らせるときに踏むペダルは車を運転するときに踏む操作用のなんて言うんだろうね。車にはアクセル用とブレーキ用のペダルがあります。ブレーキを強く踏むこと、急に止まることは急ブレーキと言います。急ブレーキの急は急ぐの漢字で、急なブレーキをかけることで急ブレーキと呼びます。今前の信号が赤なので車が止まります。今ブレーキをかけて車が止まりました。車を長い時間止めるときは駐車すると言います。しかし道路の上で、例えば赤信号で一旦止まるとき、この時は駐車するとは言いません。車を止める、停止するなど言います。しかし止めるは駐車するという意味でも使えます。例えば、車はどこに止めてきた？この道の裏に止めたのように使います。さっき急ブレーキの話しましたが、急に発進すること、急にアクセルを踏んで車を走らせることを急発進と言います。ここカナダでは道の途中に車を止めること、ストリートパーキング、路上駐車は一般的ですが、日本は道路が狭い場所が多いので、できる場所はそんなに多くありません。はい、ということで仕事が終わりました。残業はなしです。日本人ですが残業はなしです。今5時なんですけど、外はすごく明るいです。そして暑いです。もう夏になりそうなので、だいたい気温も20度ぐらいあります。ただ日本と違って湿気がないので汗をかいたりそういうのはないです。なので気持ちのいいカラッとした天気です。私は汗をかきやすいので日本の夏はあまり好きじゃないです。例えば
家を出て電車に遅れそうってなった時、少し小走りすると思いますが、そうすると電車に乗る時には T シャツが汗だくになってしまいます。なので恥ずかしい思いをします。日本で好きな季節は秋です。秋は気温もちょうどよくて気持ちよく過ごせます。私は寒いのも暑いのも苦手なので、夏と冬はどっちもそんなに好きじゃないです。ただ日本の場合はどんな家でもエアコンがついてます。なので夏暑くてもエアコンで調節したら涼しくなります。だけど今私が住んでいるところはエアコンがないので、夏はやばいです。本当にどうやって過ごそうかと思う時がたびたびあります。一応簡単な解決策としては、2階ではなく1階で寝る、窓を開ける、涼しい格好で寝る、それくらいです。私の友達はベッドを外に出して外で寝てました。日本の冬はとても寒いです。で、今私が住んでるカナダも冬は寒いです。だけど日本の場合はエアコンを使って暖房を入れるのですが、基本的に自分が今いる部屋の暖房をつけるだけで、他の部屋はすごく寒いのが普通です。なので例えば今リビングにいたとして、トイレに行くとものすごい寒いですし、違う部屋に移動するとまた寒いです。しかしカナダの場合は基本的に家全体を温めているので、どこに行っても同じぐらいあったかいです。なので家の中でものすごい寒いと感じることは日本の方が多いと思います。カナダの冬の一番のデメリットは雨が多いことです。これはカナダといいますか、私がいるバンクーバーでは冬にずっと雨が降っています。日本で雨が降る時期は5月だったかな。おそらく5月ぐらいの梅雨と呼ばれる時期に雨がずっと降ります。でもそれでも期間としては約1ヶ月ぐらいだと思いますが、カナダの場合もっと長くて多分4ヶ月ぐらいは雨がずっと降る季節になります。しかも寒い時期の雨なので本当に辛いです。日本の場合は5月というと春になると思いますので、そんなに寒い時期ではないです。寒い時期ではない雨、雨はどっちにしろ嫌いなのでどっちも嫌です。だけど日本の梅雨はうんざりすることはあんまりないですけど、カナダは本当に長くて太陽もなくて精神的にしんどいです。なので理想の生活としては、夏はカナダに住んで冬は日本に住む、これができると私は幸せです。ところでこういうタイプの動画はどうでしょうか。私としては移動中に撮影することができるので非常に撮りやすいです。マイクをつけてカメラ回して運転、それだけで動画が作れるので、このスタイル、このやり方に需要があれば定期的に撮っていきたいと思います。なんならこればっかでもいいなと今思っています。だけど外で動いて撮ってる動画の方がやっぱり面白いよっていう人が多ければ、もちろんそっちに合わせます。なのでコメント欄で
教えてください。コメント書いてください。全然コメント書いてくれる人少ないので寂しいです。そもそもそんなに見られてないのでしょうがないんですけどね。今信号が青だったので交差点に入ったんですが、前の方が詰まっていたので交差点の中で止まってしまいました。なので少しだけバックして戻りました。私は運転中に車線レーンを頻繁に変えるのは好きじゃないです。たまにこっち行ったりこっち行ったりまた戻ったりして車を追い越しながら走っていく人もいますが、私はできるだけのんびり運転したいので基本的にはずっと同じ車線にいます。日本でも例えば狭い道に入って近道ショートカットすることもできますけど、そうすると曲がったりするたびに人を巻き込んでないか確認したり頭を使うことが増えるので、基本的にはショートカット近道は使いません。ずっと同じ道にいます。私が今乗っている車はキアという韓国の車です。初めて韓国車に乗りました。乗った感想は最高です。車を探してた時は私は日本人なので日本車を探してましたけど、値段が高いっていうのと日本車以外にも乗ってみたいっていう気持ちがあったので、ちょうど価格的に手頃安く買えたこのキアの車を購入しました。感想としては何の問題もないです。非常に可愛くて乗りやすい車です。なのでもしかしたら次車買う時もキアを買うかもしれません。というより日本にいると日本車以外はあまり乗ることが少ないと思います。日本にはたくさんの国産メーカーがありますので、自分の知り合いもほとんどが日本車に乗っています。私はあんまり車好きというわけではないので過去に何度も車を買ったことはないです。なんなら日本で車を買ったことは1回しかないです。その車はスズキのジムニーといって四駆 4WD の車のちっちゃい車です。北米ではおそらく販売してないので知らない人も多いかもしれませんが、調べてみるとものすごく可愛い車なので欲しくなるかもしれません。スペルは確か JIMNY ジムニー検索してみてください。ググってみてください。ググってみるググるというのは Google という会社の名前から来てます。 Google は英語で言うと Google で検索エンジンの会社です。おそらく皆さん使っていると思います。日本では Google と言いますので、それを使うことを Google と言います。最近はチャット GPT や Google の Gemini など AI のサービスが進化しているので、私は Google 回数がものすごく減りました。皆さんは AI 使ってますか？